ベルスベルト参戦前、ミュウツーのキャラ相性表公開スペシャル。どうもこんにちは、ミュウツーを使っているケンタと申します。今回は、アップデート前スペシャルということで、ミュウツーのキャラ相性表を、まあ、僕自身が考えたキャラ相性表を公開していきたいと思います。よければチャンネル登録をお願いいたします。それでは、行きましょう。動画の内容的には、こんな感じになっております。あと1個諸注意なんですけども、僕個人の意見ですので、ミュウツー使い全員の相違では絶対ないということを思ってほしいなと思います。そしてもう1つ、オフラインとオンライン、僕どっちもやってプレイしているんですけども、2つの、環境を合わせた状態でのキャラ相性となっております。オフ専用とかオン専用のキャラ相性ではないということだけ、ご了承ください。では、早速いきましょう。まずはフリーキャラからです。はい、フリーキャラとね判断している理由ですけども、まあ、以下、3つのことがありまして、まず1つ目はミュウツーにやりたいことを基本的に制限されてしまう、制限されてしまうから。2つ目は得意な復帰阻止や、僕がよく使っている金縛りなどが、通らない。そして、相手キャラの姿勢や後隙のなさ、まあ、相手の押し付けのうまさですね、技による。で、反撃がうまくいかない場合がめちゃくちゃ多いのがこの4キャラクターです。めちゃくちゃきついです、この4キャラは。まあ、何がきついかっていうのはそれぞれ1キャラずつ説明していきます。まあ、1キャラ目はパルテナですけども、もうこいつはもう明確ですね、本当に明確。もうなんて言うんでしょう、技と技がぶつかり合った時に絶対にミュウツーが勝てない。シャドーボールも相手のカウンターによって打つ場所が制限されてしまう。判定で勝てないから、まあ展開も必ず悪い状況へと持っていく。で、ミュウツーが崖捕まっている時も明らかにパルテナが有利状況を作れる。本当に難しい、パルテナは本当に難しいです。まあ、空中ニュートラル攻撃が強すぎるでもあるんですけども、パルテナのクウェヌが。で、こっちが復帰阻止を持ってこようとしている場面は相手がテレポートですぐ逃げれてしまうっていうのもまた苦手なポイントですね。こちら側が有利な展開に持っていくことがなかなか難しいキャラクターではないかなと思ってます。これ僕以外にもパルテナは本当にきついと思ってる人はね、ちょっと多いんかなと思いましたね。これはもう満場一致じゃない、本当に対パルテナが一番きついと思います、僕の中で。続いては対リンクですけども、対リンクはねちょっと最近評価が僕の中で変わってきて、オンラインだと不利やけどオフだともしかしたらビフリに落ち着くかなと思います。やっぱり嫌なところは空中前攻撃の押し付けがミュウツーにとってはすごく辛い。まあ、ジャズガのしやすさもオフとオンは違うので、その分もリンクの評価がオンオフ分かれるんじゃないかなと僕の中でも思ってて、あとはミュウツーの空中ニュートラル攻撃を、リンクがガードした時にミュウツーの位置がどこであれ上 B ガーキャン上 B で反撃確定なのは辛いですね。こちらの空中ニュートラル攻撃が押し付けれないということなので、でも絶望ではないかな、最近なんかポジティブに考えてきました。麻痺したんかもしれないですけど、麻痺したのかもしれないけど、意外と復帰阻止は一応できるという考えが僕の中ではあるので、もしかしたら五分になる可能性、ビフリになる可能性があるんじゃないかなと思ったカードですね。これはジョーカーは最近ほんまにフリー、前はビフリやってんけど、強い人のジョーカーと対戦していくにつれ不利になっていったキャラクターですね。もう何こいつ、ほんまに強いんだけど、多分今パルテナと同じぐらい嫌ですね、ジョーカーは。まあ何が嫌かっていうと、まあジョーカーが攻撃をした後の姿勢が良すぎて、こっちのガーキャンウエスマが当たらなかったりとか、ガード解除からの反撃が全然取れないことがめちゃくちゃ多い。ジョーカーは姿勢にも恵まれてるっていうのは強みのポイントですね。そして、ガンがあるので着地狩りができない。唯一の復帰阻止、アルセーヌの火力が高すぎて、軽くてでかいミュウツーはすぐ死んでしまうのにもかかわらず、ジョーカーはルカリオと同等の重さですので、なかなか倒せないことが多くて、基本的には不利な展開を常に、維持し続けられていることから、だいぶきつい不利カードじゃないかなと思います。せめて着地とかなんとかできればね、あとシャドーボールだって、ジョーカーには下 B があるので、安易なシャドーボールを打つことができないし、まあ、全部きついですね。こいつはちょっとほんまに、最近、前はね、ビフリぐらいやって、復帰阻止もいけるしとか思ってたんですけど、
強い人とやったらもうめちゃくちゃ無理じゃないかこれって思ってしまいますね。ジョーカーは良くも悪くも人によって強さが変わるキャラかなと思ってます。もう今は現状もうガンフリですね、こいつは。ガンだけに。はい、ピーチも、対ジョーカーと結構、理由が似ていますね。技の判定が勝てなかったり、押し付けに弱かったりで、ピーチ側の火力が高いのでミュウツーがすぐ、死んでしまったり、そしてあとはあの復帰阻止、まあ、上手いピーチ限定ではあると思うんですけども、復帰阻止が、めちゃくちゃミュウツー側がすごく難しいというのもあって、なかなかこのキャラは微不利かなと思ったんですけど、最終的には不利に傾くんじゃないかなと思いますね。お互いに詰めていって対ピーチ、またはでピーチ側は対ミュウツーをお互いに詰めていったら不利にたどり着くと俺は思ってます。はい、続いてはビフリのキャラクターの、解説となっております。何が違うかっていうと、もう基本的にはもうフリーキャラよりはマシなんですよね。ただ理由が一緒で、押し付けにきつかったりとか、あの相手側が攻撃してきた後の姿勢がすごい良くてミュウツーが反撃なかなかできないとか、そういった理由で、まあ、きついのは変わりないんですけども、あのフリーキャラと違ってこちら側のやることはまだフリーキャラに比べたらシャドーボールとか金縛りとかまだフリーキャラよりは通るので、ビフリのキャラクターに、入れておきましたと。多分、ゼロスーツサムスがビフリなのがおかしいと思う人もおるんかもしれない。補足を言うと、ゼロサムとフォックスはもしかしたら、不利に傾くかもしれないけど、現状、僕がオンオフともにゼロサムとフォックスにボコボコにされてないがゆえに今ビフリかなぐらいですね。そこまで、絶望を感じてないから不利じゃなくてビフリみたいな感じに置いてます。もしかしたらここあたりは変動あるかもしれないですね。まあ、単純にキャラ性能差は言うまでもなく、相手の素早い、攻撃や吹っ飛ばし力いや流れの維持のしにくさなどは、まあ、ゼロサムの得意な点でもあるし、流れを維持できないのはミュウツーにとっても結構きつい。でもこっち側はシャドーボールも通るし、一応、やりようはあるので現状はビフリかな。この中では結構2種類に分かれまして、一つは相手のキャラの押し付けがきつい、ミュウツー側にとってはすごいきついキャラっていうのがゼロサム、フォックス、月光がピカチュウ、ポケトレで、インクリング、ディディ、ケンで、ヨッシー、マリオで、アイク、シークとかかな。どっちかっていうと、あの立ち回りとか含めて、ミュウツーがとてもやりにくい立ち回りをしているのできついというふうに入れています。じゃあシュルクとかクロムとかはこちら側が、空中ニュートラル攻撃を行った時にどこにいても UAB で、ガーキャン UAB で反撃を取られてしまったりとか、こちらの技が何をしてもリスクをつけられてしまうっていうパターンがものすごく多くて、五分ではなくここがビフリという理由に入れてますね。で、僕個人でシークはなんで、まあ立ち回りはそうやけどバースト難しいんじゃないのと思うかもしれないですけど、シークに関しては、まあ、シークの横胸空へを入れた時にバーストできるキャラクターっていうのが限定的でいるんですけど、そこにミュウツーが入っているんですね。まあ要するにあのシークが苦手としているバースト面の、問題が、ミュウツーでは結構解消されやすい。でミュウツーにとって姿勢がいいシークはとても戦いづらいし、攻撃が早いシークの技は、まあ、こちら側としてもすごくやりにくいので五分ではなくビフリに入れてますね。ちょっと関西のね、シーク使いの方々が上手いっていうのもあって結構ボコボコにされてるからちょっとビフリに入れてるってところもありますね。ちょっとネガ気味かもしれません。で、カムイですけど、これ俺だけかな、めちゃくちゃ苦手なんですよね。終点やったら五分かもしれないけど、戦場とかやったら台の上にいるカムイにリスクがほぼつけれない技に、復帰阻止が、僕が得意としてる復帰阻止がなかなかできない。ウェビーが硬いんですよね、カムイの。カムイのウェビーが硬くて全然復帰阻止もできないから、俺ミュウツーでカムイ一番相手にしたくないかもしれませんね。いや、カムイ行くんやったらバンジョー出すね。バンジョー出してドーンってするね。
5部に選んでいるキャラクターはこちら側のやりたいことと相手キャラクターのやりたいことが、どっちもできるから5部ですね。例えばミュウツーがやりたいことは金縛り、復帰阻止、シャドーボールなどありますけども、まあ、それは相手にも通るし相手は相手の強みも通る。なのでどっちもお互いの強さを引き出せるカードかなと思っているので、5部に選んでいるキャラクターはそういう理由が当てはまるキャラクターだと僕は思っています。でこの中で気になるのがテリーですけど、テリーはもしかしたら今後テリー側の押し付けとか、バーストのタクとかがもっともっと強くなってったらもしかしたらビグリに傾くかもしれない。本来、僕は復帰阻止の面が強くてビユーリに置いていたんですけども、最近テリーの強さがだんだん浮き彫りになってきたというか、テリーが注目され始めて、で僕も実際にテリーと対戦してみて結構やばいのと僕は思っているので現状5部に置いてます。まあ5部のキャラクターはいろいろ変動が起きるかもしれませんが、今のところ選んでいるキャラクターたちは、そういう理由となっております。ビユーリと判断している理由ですが、性能だけで言うと、5部のキャラよりもミュウツーに部があると僕は思っています。ミュウツーに部があるというのは、復帰阻止をしやすかったりとか、シャドーボールが通りやすかったりとか、あとは金縛りを当てやすかったりとか、そういう面で5部のキャラよりもこの今ビユーリに乗しているキャラたちは、やりやすい、ミュウツーの方がやりやすいのではないかなと僕は思っています。まあメンタルを除いてですけどね、メンタル除かないと大型キャラがこんなとこにいるのはありえないですからね。でも基本的にはまあポジティブではなく単純にまあ性能差でも、まあ、5部に近いキャラクターもいると思いますが、基本的にはまあこいつらはビユーリかなと思っています。続いては有利キャラクターと、わかんない、今のところはちょっと判断がつきにくいなと思っているキャラクターです。有利はですね、もう僕が基本的に負けていない、勝率はほとんど悪くないキャラクターはもう有利に置いてます。もう微有利よりももっとミュウツーが動きやすくて相手を動かしやすいで、相手の行動も基本的には封じることができるキャラクターは基本的に有利と僕は置いてます。あと対戦経験的にも慣れてるっていうのもありますけど、もう有利は大体有利ですね。ここで揺らぐとしたらしずえとか村人ですかね。それ以外はもう本当に有利と思ってます。そして、ベオネッタ、ソニック、そして格闘ミー、剣術ミー、射撃ミーですけど、まあ、ミーは、構成的にもコロコロ変わるから一概に、判断がつきにくいんですけども、大体は5部かビユーリに収まるのかなと思っています。でベオネッタも、全然わかんないです。ベオネッタ強い人が、前作使ってたベオネッタ使いがほとんど消えてしまったんで、どこ行ったんでしょうね、あのベオネッタ使いたちは。そして、ソニックなんですけども、ソニックは、僕ビユーリか5部かなと思ったんですけど、先日ですねスマバトで、世界一のソニック使いケンさんと戦わせていただいた時に、まあ、ボロ雑巾のようにされまして、ソニックのことが分かんなくなってしまいました。もうメンヘラですね。なので、ソニックはもっと経験積んで答えを出したいと思うので、今のところは分からないにしています。というわけで、僕のアップデート前のキャラ相性表動画でした。いやー長くなりすぎたので、5部以降はちょっと結構割愛させてもらった部分が多かったと思いますが、コメントの方でこのキャラの相性を明確に教えてほしい、まあ、教えてほしいというかどう思ってるのとか、いやお前このキャラビフリに置いてるけどもっとこうしたら楽になるよみたいなアドバイスなことまで、様々なコメントの方を、募集していますので、よければ、コメントの方を書いてください。そしてついでに高評価、チャンネル登録してくれたら嬉しいです。ではでは次の動画で会いましょう。見てくれてありがとうございました。